ということで、はい、後半やっていきたいと思います、はい、前半ってスコアどのぐらいだったのかな。45ぐらい多分5か6かぐらいだった。そうだね、うん、一ホールパスしてねパス、まあ、ちょっとねあったね。あと後半はちょっとどっかのショートホールで、はい、あのライブ配信、うん、テストで、はい、テスト、はい、ちょっとやってみたいと思います、はい、いきなりねライブ配信なんだけどね、そう告知なしでね、なしでイエイすごいよね。そう、まあ、12月 の、 その23日の、うん、リンゴルフフューチャーズトーナメントでショートホールでライブ配信できたらなと思っていて、うんうん、まあ、その確認も含めて今日は来てますので、はい、この白鵬カントリークラブに、はいはい、確認していきたいと思います。はい、行きましょう。よろしくお願いします。お願いします。感じですね。最近なんかハマってることないの？最近は最近でも針もうババア針にハマってて、そのなんだろう、いやすごくて、なんか頭がなんか神経痛みたいになっちゃって、頭が神経痛、触るともう痛みたいな、初めてなって、さすがになんかマッサージとかじゃないなと思ったのね、うん、なんかあんま良くなさそうじゃん、うん、もんでも、うん、で、うん、これはなんか針だと思って探したのよ、うん、で行ったの、うん、そしたらなんか良くはなったのかわからないんだけど、その、まあ、すぐはね、直後は、うん、頭の痛さとかはちょっと取れなかったんだけど、うん、寝れたの。超快眠。そう、で、うん、私寝てる間も結構力入っちゃって、うんうん、なんかちゃんと寝れてない時とかあるので、うんうん、大丈夫かって感じだけど力取れない。そうだけど針やったらめっちゃ寝れて、うん、どこに打ったの？全身打つんだけど、なんか足の甲とかは、うんうんうん、なんかストレスのツボとかでもう打つ瞬間ビッてすんの、痛いの、めっちゃ痛いの本当に、そう。今それにハマってる。今だから毎週行ってるよ。毎週。それさ、刺さってさ、うん、痛瞬間なの、ずっと痛いの、刺さってるところって。刺さってるところはなんか凝ってるところとかは、うん、結構深く刺すと、うん、なんかズーンとしてる。でもね、このね、寝れるっていうとね、なんかね結構ね、あの経営者の。お友達とかは、なんかね、寝れないみたい、みんな悩んでるのかなって、行ってみようかなと思って結構ね、あのみんな行ってくれてる、行ってくれてるか行ってる、まあ、確かにね、なんか興味、なんか聞きそうじゃん、なんかそう、点で刺すからさ。でもさ、やっぱさ、痛いとかさ、やっぱ本当に効果あるのかなっていうのはあるからさ。あ、なんかでもね、こう力入って寝るから、肩巻いちゃったりとかするのよ。うん、ここら辺とか刺すめっちゃ痛いっていう感じです。今ハマってるもの、針にハマってると、針にハマってる。あとは作った美容液、あ、幹細胞です。人再対決純化培養液、純化培養液、ほらね、あれはいいよ。ピンまで165なんですけど、はい、手前な感じがイメージです。U5 で鼻水狙い、
それぐらいやります。5番ユースイッチでします。左側から下に出します。おお、いい音。美容液はですね、竹内さんも買ってくれたんで、はい、スベスベになっちゃいますね、あの人。海潜ったりゴルフしたらやっぱね、そうだね、肌に結構ね、ダメージがあるから。そうそう、ダメージがあるんで直してもらって、はい。で、竹内さんに実験していただいてっていう話まで今進んでますので。じゃあ今度何、ビフォーアフター動画出ちゃう。ビフォーアフター動画も多分やばいな、企画させていただきたいなと思います。はい、美容も出しちゃう。そう、やっぱ今時やっぱ美容男子、肌綺麗で髪の毛ふさふさ、あとジェントルマンでお願いします。竹内さん、竹内さんお願いします。まあキャラもうできてるけどな。そうね、竹内さん多分動画出たら PV 上がると思うんだよねと思って、私は最近もううちらの力じゃねきつい。インフルエンサーじゃん竹内さん。そうだよ。しかも私のインスタに竹内さんが買ってくれましたって美容液あげたの、そしたら竹内さんが買ったんだったら僕も買おうかなとか言ってメッセージっていうかコメント来てた。すごいすごいよね。おお、おお、耐えた耐えた。ヒット、ヒットだ。前に落として。はい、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 完璧です。結構来るんじゃないこれ。あ、あ、そうね、違ったわ。おーおーおー、そっから、そっからそっから、うん、おお、ナイス。ナイスタッチ。ちょっとやめ、最初ちょっと我慢して傷つけた後に強いやつを塗り込んでまた麻酔効かせるって感じ。なんですかその傷つけて塗り込んでって。アートメイクをしたんですよ。アートメイク、はい、眉ですか。眉毛を、まあ入れ墨じゃないんだけど、入れ墨よりも浅いところ、表皮っていうんだっけ、表皮まで入れるんですよ、色を。なんでターンオーバーで薄くなったりはするんですけど、まあ描くのもあれなんで形もすごい綺麗になると。あ、なるほど、描くとどうしてもね手でやるから。そうそうそう、単純にお化粧の時間が減る。あ、そうそうそう、あ、そうだよね、確かにそうだよね。もうやってあるから、ね、すっごい綺麗にやってくれるんで、形とか眉毛がないととかね。あ、そうそうそう、あと、まあ、年取るとさ眉毛なくなったりとかするじゃん、うん、男性でも。そうそう、だから今男性も結構やってるよね。そう、薄眉のとか。そう、
まあそうだよね、イケメンになると思う。眉毛、眉毛気にしてる男性だったら、男性の方がもしかしたらあるかもしれない。うん、やった方がいい。今パッと見て、もっとなんか凛々しくね。凛々しく、凛々しくある、うん、なるなるなる。これは本当に線で描いてくれるから、男性もナチュラルになる。昨日やったばっかなんで、ちょっとワセリン塗ってテカテカなんですけど、私もちょっと大丈夫だ。いい感じ。気に入ってます。もしあのやりたい人がいたら私に DM ください。インスタの方に紹介ができます。やります。はい、お願いします。これは巻き色の旗。旗右。あ、右やれた。最悪かもね。間だ。あ、でもカートミッツとカートミッツの間みたいな。右のグリーン方向じゃないかな。あ、そうだね。え、超むずい。すごいね、これ。右のグリーンまでは150くらい。あ、そうです。うん、これでは結構、ティーピンしなかった。7番ウッドです。むずいな。いいです。めっちゃでかかったね。そうね。ストップ。終わる。いただきます。買ったんです。
気をつけて。あー、惜しい。ちょい髪。いや、なんかね、多分キャリーでほんとぴったり130ぐらい打たないとダメだな。えぐれてるもん。キャリーの左行けばいい。そうだね、左だね。左じゃない。よろしいかと思います。おまだまだ。なんつった今。オーマイガー。オーマイガーでもなかった今。何今の。わかんない。動揺だ。動揺してる。よさげ。よさげだめ。よさげよ。おぉすごい。スピード全然違う。打った後ぐにゃぐにゃしたんだけどまたフィニッシュを取るという。そう思ってた。ね、もう動揺が。ああ。取り直すっていう謎の動きだ。もう覚えてない。もう覚えてない。ちゃんと残ってるよ。